わ、でもすっごい綺麗。うん、なんでこの窓ガラスこんな曇ったの？温度がある。すごい、それぶどう落ちてくる。それカスが突然出て、あっちに果汁が流れてる。社会見学みたいね。涼しい、本当。こうして茶座をしたの。そこ奥の方の樽がすごいよ。美味しいやろね。飲みたかったね。これどうしよう、そう。本物？わざわざそんなところに入れてるの。これだから。これシャレちゃうわ、本当。かわいい。ワイングラスをで、まあ、リキュールグラス。うわー、綺麗。一番向こうのがリキュールグラス。ちっちゃいもんね。かわいい。これがワイングラスってチューリップみたい。1950ドイツ。レースグラスってバカラ何年？19世紀。バカラってさ、そんなすごいんやけど。すごいかわいいね。なんか今のバカラとなんかちょっとあれ、今のなんかさ、色ついてないやん。金色？めっちゃ汚いだけに見えるのになんかすごいんやね。ちこと言う。かわいい。これされちゃう。これ見て、すごい。あ、そっちも切りくん。やっぱほら、日本のやっぱこれかっこいいよね。デザインがね。
下から照らしてない？暗い。つけてる。これはちょっとなんかパリピな感じやね。いいやろ、2、3世紀で本当に嘘つかんやろ。2、3世紀でこう。中の鍵だわ。もう暗いね。あ、ちょっと暑い。いや、もう一個でここはまだ涼しいはず。これなんか収穫した後？やろうね。なんか種類が違うんじゃない？いや、種類が違う。かわいい。こんなんかぶっとうよ。見たよ。ださいよ、使ってくださいよ。お願いしますよ。
何を高かったし、いくらやった知らねえい高くないやろ。いられるんですよ。